ヘリテージオークスボックス、ここでいつも校内予選やってました。試合に出るためのほぼ通ってたね、ほぼほぼヘリテージオークス、先行っていいですか。はい、どうぞ。すぐっすね。広いでしょ。広いでしょ。広い、前広。あ、やばい。やばい。大丈夫大丈夫。これは終わんない。はい。3枚。あ、3枚で大丈夫なんですか。うん、俺5枚着てるんですけど。本当。寒すぎ。今日もダメだ。今日もダメ。うん。なんで？あ、調子悪い？調子はいい。はい、右。オッケーあれ、うん。俺と同じとこっすよね。まあ、俺のが右かな。ダメるんでダメ。こんな広いのに OB の真横。145。上り。前足上がり。だいぶ前足上がりだね。うん、だいぶ前足上がってる。何番？9番。うまい。ちょっと弱いな。何やろ。141。朝だからな。うん。はい。朝だから朝。登りだし。うん。登り入れて140じゃん。前足上がりだし。そう、前足上がり。うん。右だ。びっくりしね。どこ、ちょい右？うん、グリーン右。グリーン右。フックしそうだったけど、ね、しなかった。はい、ラフ、ベントだからね。うん。まとわりついてる。ちょっと噛んだ。うわぁ、弱いか。うん、だいぶショート。難しいっすね、でも今の。はい、高弘の3打目。上りのフックかな。フェアウェイなんで、あんま難しくはない。ナイス。うまいじゃん。入ったかと思った。オッケー。これはちょっと下りのフックライン、7フィートぐらい、6フィートぐらいかな。うわ、だいぶ4、全然綺麗やん。めちゃくちゃオーバーライン。ナイススタート。ナイスボギー。ありゃりゃ、久しぶりに帰ってきてどうですか。なんか本当に懐かしいね。懐かしい。うん、感動するわ。次はパー4。うん、パー4。うん、あ、これか。これやったんだな。何やったんですか。学生時代これやってたんだ。ああ、予選をですね。まあでも予選、さっきも言ってましたけど、予選の時はもう常にアンダーで。アンダーじゃないとね、試合出れないですもんね、翔太さんの学校は。まあ、じゃあ今日も学生時代同じようにアンダーで待ってもらいましたね。はい。何言ってくるか、ね、まあ、ボギー打っちゃいましたけどね。でも今日は超えないですよね。寒いからどうか分かんないけど、あのバンカーは260ぐらいかな。260。うん、超えますね。超えるわ。アゲンストだとめちゃくちゃきつい。このホール残りが5番とかになっちゃうから。どう、アゲンストだとね。今日は多分大丈夫、超えて
左のバンカーの上ぐらい狙いは。左のバンカーの上。うん。よっしゃ。体回んないよ。脱ぐわこれ。はい。はい、どこ行った？右。見えました？やべえ。いや、もうちょい右。木のあたり。あ、木のあの上ですけど、木のライン。あ、本当に？うん。そんな右行った？行きました。今日はこの通り90度ルールなんで乗り入れ可能。はい。最高。最高っすね。初だね、アメリカ来て。走らなくていい今日。最高っすね。あ、スコアもいいはずでしょ。走んなくていいから。ね。言い訳にしてきてたけど。言い訳で。後ろもいないし。いないし、そう。そう、待たなくていいし。言い訳できないわ。あ、できない。うん。そう、俺多分まだ250ぐらいあります。スリュットかな次。227。ハイブリッド。ハイブリッド。ちょっとドローかけて。かかるかな。ピンは。ピンはこれです。あ、かかりすぎた。うん、ちょっと左。大丈夫でしょ。右だから。うん。139。9番、はい。ライは結構いいっすね。また前足上がり。おお、いい感じ。ちょっと左だけど。ナイスじゃないですか。3打目。簡単だね。簡単っすね。うん、そうイージーなアプローチだわ。そうイージー。何も難しくはない。左足上がりで止められるし。うん、うまい、ナイス。はい、ナイス。ショートさんのパーパット。バーディー。あ、バーディーパットだ。だな、うん。上りのスライス。お、いい感じ。うわぁ。惜しい。ナイスパー。オッケーです。横から読むの？ちょっと吹くかな。イージーなラインです。はい、ボギー。また下手くそよ。ワンオーバー、ワンオーバー。か、これさ、ランチかけようよ。ランチかける。ストロークマッチプレー。どっち？ストロークでしょ。ストローク？オッケー。あ、でもマッチプレーならいいかな。マッチにする。マッチにしましょうか。オッケーオッケー。大きいの叩きそうだもんね。じゃあオールスケアね。うん、オールスケア。136ヤード。ピッチングですか？ピッチング。はい。うめえ。ナイス。うん、うまい。あ、136じゃなくて142だけど、下り入れて下りで136。はい、どうも。ほら口癖になってたから、うん、止められない。無意識で言ってるから。いやでも俺が普通に話しかけるときも、はい、どうも。はい、バーディー。何番？ピッチング。はい、うまいじゃないこれ。ほんとだ。右向いてんだな。オン。いつもさ、いつも右行くショートアイアン。うん。
バーディートライ。弱くない？パインハーストの後だから、ね、感覚が戻ってない。うん、めちゃくちゃ速かったですもんね。速かった。おせえ、はい、パーパット。これオッケーないの？俺だからないのか。俺だからないの。あー、そっか、俺やってたんだね、マッチプレー。危ないじゃん、これ。そうそうそう。いや、危ないな。2フィートくれないからびっくりした。2フィートもなかった。もうナイス。正直そういうの俺全部別に翔太さんにあげてもいいんだよな、どうせ決めるか。俺にだったらあげないけど、うん、ありがとう、うん、俺には絶対あげないけど、自分では。めっちゃ外しますよね、本当に。昨日4、うん、昨日40ポットぐらいしたんじゃない？笑ってましたもんね、翔太さん、ひどすぎて。途中でもうカップに当たるとかもないじゃん。ないないない、もう全然外しますよね。ああ、それか土ショーとか。